こんにちは。こんにちは。メガネです。さあ、今回もですね、J リーグ30周年なので、何かやってみよう企画になります。まあ、前回はいろいろこうベストイレブンを選んだりして、それぞれがね、選んでいきましたけど、今回は3人で話し合いながらやってみようという、題して、J リーグ30周年、外国籍選手ベストイレブン。出ました。外国籍選手何人来たんでしょうね。全然ないな。で、まあ多分それぞれが言って、まあグダグダになるのは目に見えてるので、まあ一応決め方です。それぞれ僕、お嬢さん、川端さんで11人まず選んでもらって、2票以上かぶった人は決定。決まらなかったところを後でうだうだ話ししながら決めていこうという。絶対決まんないやつだよ、俺。いや、意外とでもどうですか。まあでもな。ということで大丈夫ですね。堀田さんからいきますか。お願いします。いいですよ。これは何ですか？CG 的なものが出るんですか？後から出るみたいです。後出からない。差し込む。取れました。今は出ないですよ。後から出るんですね。ゆっくり言ってください。まずゴールキーパー。ゆっくり。キーパーは、清水エスパルスに行ったシジマール選手です。で、ディフェンダーは、まあ、ディフェンダーはっていうか、もうディフェンダーに入れざるを得なかったんですけど、右のサイドバックに一応ジョルジーニョを入れました。で、左にドゥトラーを選びました。で、真ん中2人は、グランパスに行ったトーレス。トーレス。もう1人がペレイラ、ベルディーロ。で、中盤は、まず、ドゥンガさん、ジュビロ。で、もう1人は、サントスです。エス鹿パ島ルとス。清水で活躍した。サントス。これやばいっすね。鉄人サントス。抗体力を日本に広めた人マジで？抗体力を世に広めたのはサントスなの？って聞きましたけど。なるほど。あと中盤前の方に、ピクシー、ストイコビッチ、ダゴヤン。で、もう一人がジーニョ。ジーニョ。フリューゲスにいたジーニョですフね。リューゲス、ジーニで、あと前二人。一人はマルキーニョス。マルキーニョス。もうたくさんいろんなチームにいたんであれですけど。確かに。で、もう一人は、オルンガス。オルン鹿ガ島レースにいたオルンガス。オルンガ。これは、今回は、パッて思いついた選手をさっき、名前を書いていくっていうことにしました。もう縛らないで。縛っても選べないと思って。自分が担当してたクラブの選手は割と多めに選んだって感じです。名古屋とか。見る機会が絶対的に多かった選手。多かったって感じですね。いやー、いいですね。結これ構いい2票です差ね。だな。いいのかどうか分かんないいです、いいです、いいです。じゃ、川端さんいきますか。ホーヨーさんとだいぶ被ってます。マジですか。じゃあやもうめこれた。でほぼ決まっちゃう的なところあるじゃないですか。結構決まっちゃいこまれすで決ね。まりじゃん。もう2票入ったら決まりなんだもんな。だいぶ決まっちゃうと思います。キーパー、キム・ジンヒョン。決まんないじゃないですか。まあ、これ息も長いので、割と決まりかなと思ってます。ディフェンスが同じくジョルジーニョ。これはしょうがないですね。しょうがない。しょうがないっておかしい。で、トーレスですね、名古屋にいた。お、トーレス。ベンガルの。これも一緒だ。一緒ですね。あと、僕はホンミョンボ。ミョンボ。ミョンボ。これは、こう、僕の中のディフェンダー感みたいなのを変えてくれた人なんで。なるなるほど。ほど。で、左サイドバックは、まあ、ドゥトラですね。かぶってますね。なるほどね。中盤のボランチは僕はセザルサンパイオ。参拝を。で、あとジーニョも選びました。同じくフリューゲルス組。あとやっぱ J リーグへの貢献という意味で、この人外せないなということで、ジーコ。ジーコ。ジオさん。で、フォワードが、まあ、ストイコビッチ。ピクシー。これもかぶってますね。あとはやっぱ、この人があって、今のフロンターレがある、ジュニーニョですね。して、補助さんとかぶる、最後、マルキーニョス。まあ、これはいろんなクラブで、どのクラブ行っても結果を残し間て、違いしかも本当にね、10年間かな、それぐらいの長きにわたって、常に J リーグに貢献し続けた選手で、彼はまあ、外せないでしょうっていうところ。ない。そうですね。これ、今2人かぶってるのも、もうほぼもう決まっちゃったっていうところが、何人かぶってるんですか？ドゥトラと、トーレスと、ジョルジーニョと、ジーニョ、ピクシー、
あとマルキ。マルキ。6人かぶりです。6人です。はい、まあ、まだ過半数ですからね。じゃあ、はい、僕いきますよ。はい。はい。はい、私、キーパー、はい、キム・ジンヒョン。おー、はい。はい。ディフェンダー、ジョルジーニョ。はい。何ですか、はい。決まっちゃった。ちょっとびっくりしてくださいよ。で、ペレイラ。これドゥトラ。これも。これで、もう一人は、これセンターバックのところは結構いいですね。はい、僕はね、はい、シジクレです。ああ、なるほど。うん、シジクレ。シジクレもまあいろんなチーム行きましたけど、そうですね、はい、長くやってくれましたし。うん、やってましたね、はい。で、中盤、ドゥンガ。まあ、ドゥンガ外せない。で、ピクシー。で、あとはこう、まあ、ちょっとフォワード、みんなフォワードになっちゃうんですけど、うん、マルキ、うん、ジュニーニョ、うん、エメルソン、おーおー、ワシントン。おーおーあー、なるほどね。ワシントン法。そうか。という感じです。はい、まあ、エメとも、ワシントンはちょっと外せないんですよ。強烈だったんで、2006年、7年の時に、ね、あの時。確かに。あれはだってずっといてくれたらよかったのにってすげえ思って、まあ、その前ベルギーにちょっといたんですけど。確かにそうですよね。ね。で、エメ。やっぱエメルソンもそれこそもう。あれはちょっと衝撃でしたね。ねえ。はい、まあ、いろいろエメルソンは年齢詐称してたんで、レギュレーション違反で外しました。そんな縛りあった。とりあえずこれで水野さんが選んだのが判明したので、はい、これで何人確定なんですか？確定したのは10人決まりました。ということはほぼほぼもう決まっちゃったってことですか？席が少ないな。あとが。ミョンボさん、うん、サントスさん、サンパイオさん、ジーコさん、シジクレイさん、うん、ワシントンさん、うん、エメルソンさん、オルンガさん。この中で一人選ぶってことですか？まあまあ、まあ、ポジションを考えましょうよ、こういう時は。で、まずキーパーは決まってるじゃないですか、ジンヒョン。ジンヒョン。で、フォーバックも埋まったと思うんですよ。うん、ジョルジーニョ、トーレス、ペレイラ、ドゥトラ。で、この、割と美しいフォーバックが作れる。そうですね。確かにね。確かに。で、ボランチはドゥンガだけですよね。だ今、ボランチは1枚、ドゥンガ。中盤の攻撃的な位置に、ジーニョ。ピクシー。まあ、ストイコビッチもそこで。あ、フォワードでもいいのか。僕はフォワードで選びましたけど、まあまあ、ストイコビッチとして。うん、はい、で、フォワードが、マルキーニョス、ジュニーニョ。うん、マルキーと真ん中でいいね。だから中盤にもう一人って感じじゃないですか。あ、そうだ。ピクシー左にして、ジュニーニョ右とか、マルキー真ん中にしたら、あと中盤もう一人って感じですか。うん。うん、ピクシー左？ピクシー左？ピクシー左ですかね。左のフォワード？はい。じゃあ、スリートップがピクシー、マルキーニョス、ジュニーニョ。ジュニーニョ。はい。うん、じゃあ、ジュニーニョ、ドゥンが、あと中盤一人だ。これちょっとボランチ系の人がいい感じですね、バランス的に。確かに。そんなバランス考える必要あるのかどうかそもそも。あ、でもここで出てくるボランチ系で2人が考えてるんで、サントスか、はい、サンパイオかはいますよ。なるほど。はい。ああ、これは難しいですね。サントスもいいですよね。うん、サンパイオも外せないですよ。でもこれサンパイオ選ぶと本当にほとんどセレソンじゃねえかって話になりますよ。いや本当だよね。いや本当は。ああ、キーパーとピクシーのとこだけヨーロッパ、まあ、ピクシーヨーロッパ、まあ、ジンヒョン韓国、あとみんなブラジルだ。まあそうなります、ね、まあ、いかにブラジルの影響が J リーグの歴史は強いか、ね、そうだね、はい、確かにそうしますね。まあ別にでもボランチじゃなくてフォワード選んだって別にいいんですけど、まあ、ね、戦うわけじゃないんで。でもフォワードを選んでストイコビッチ一列落ちてもらってもいいわけだから。あ、でもそうだよね。そうそう、中盤に落ちるっていう、はい、まあ、ちょっと守備が不安ですけど、ピッチが不安ですよ。ドゥンガ大変ですよ、これ。ストイコビッチ守備しないですよ。いや大丈夫ですよ。ドゥンガにもう頑張ってもらって、一人でもう。ドゥンガ後ろにいたらピクシーもやるかもしれないです、頑張って、ね。確かにね。
なんだうるさいなとか思いながら走るかもしれない。いや絶対喧嘩するよあの二人。まあいずれにしても誰か一人もう一人ってことですね。そうですよ、はい、どうしますか、もう推しいますか、推し面。エメルソンのインパクト強烈だったな。まあそうですね、エメルソンどうにも止まんない感じでしたもんね。あのそれこそマリノスとレッツでやった頃とかもすごかったもんな。田中達也とのツートップ最高でしたね。2人で全部完結できちゃう。いや本当に早かったもん。決めてください。でもワシントンもすごかったもんな。ワシントンも単純にこう能力的にはワシントンな気もしますけどね。ただ確かに A リーグでの活躍度っていう意味ではエメルソンに分配が上がるのかな。決めてください。なんだかんだこう言いながら決めてください。黙って考えるのだけはやめてください。大野さんオルンガ押してるじゃん。バランス考えちゃうから僕は3と総指で変わんないですけどね。なんだよそこでそっちに持っていくってこと。なんだよそれ。それだったら僕も3敗押しで変わんないですけど、ね、もう逃げるしかないじゃないか。3敗は外せないやろって。じゃあやっぱフォワードで選んだ方がいいみたいな。いやでもバランスも考えていいですよ。バランス考えて。いやでもエメルソンとでもあのワシントン交互つけがたくてどっち選んでいいか分かりません、ね、いやそこは消去しましょう。フォワード消去して。でフォワードはジュニーヨとマルキーニョスとピクシーにして、はい、中盤選びましょう。中盤。なるほど。ということは、はい、3敗押しの川端さん、うん、はい、中盤サントス押しの北条さん。それ、はい、そしたらじゃあ水沼さんがどっちに票入れるか、はい、水沼さんが選べばいいんじゃないですか。そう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 、はい、これです。これサントスにします。なんだよ。参拝よ最高やろ。最高なんですけど、あの、はい、サンパイオはやっぱりセレソン的なところでやっぱりあるじゃないですか、はい、でもサントスってセレソン？いやセレソンじゃないセレソンじゃないじゃないでしょ、はい、だからそこでですよ、ああいうなんか黙々と、うん、それこそアントラーズに来た時のそのなんか それから出てくる小笠原光雄的な感じの、ああこういうタイプねみたいな。鹿島でもすごかったですけど、うん、清水行ってからもすごかったじゃないですか。そうですよね、うん、それがやっぱあるんうん、ああそうだよね。そのインパクトもそう。それこそこの間水山さんが選んだ伊藤輝的な、ああ鉄人が2人いた清水エスパルスっていう、ああ確かに。あとは交代欲を世に広めた。アントラーズって多分交代欲とか、まあ、夏なんか僕はまあしょっちゅう言ってるわけではないので、うん、もう全てがそれが正しいとはちょっと疑問の点もあるんですけど、うん、夏に交代欲じゃないけどもう体アイシングするのに普通のプールを水張って氷入れてそこにみんな使ってる姿があったんですよね、うんうん、今は結構なんか結構抗体薬するためにいろんなバスタブとか作ったりとかしてるチームもあったりするけど、なんかそういうとこ入ってたのかなっていうふうに思うと、うん、なんとも考えられないバスの走りみたいな。そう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 、うん、いやああいうタイプの選手なかなか生まれないなと思って。いや、うん、ほんとね、なんか地味にほんと渋くああいう仕事をしてる選手ですよね。ちなみに12人目、ああこれ11人決まったんだけど12人目でこの選手いたなっていうふうに迷った選手いますか。僕2人いるんですけどいいですか。2人いっちゃって。あ全然いいです。だってもう決まったんだもん。だって11人。1人は1人あのエスパースにいたあの、うん、オリバー。おうおうおう、オリバー、どういう、あアルゼンチンからやってきた、ね、はい、めちゃめちゃすごかったです。アルゼンチンっぽい10番タイプでしたよね。はい、はい、いや、エスパースってあのジャウミーヤとか、うん、一時期在籍したりとか、ね、結構すごい人がたくさんいたんですよ。はい、マッサールとかもいたもんね。マッサールとかね。はい、もう一人はあの僕今でも忘れないんですけど、広島にいたサントスっていう選手がいたんですけど、はい、めちゃめちゃうまかったんですよ。あいつはうまかったですね、本当に。ちょっと時代遅れ感もありましたけど。そう。なんかね、メキシコリーグからなんかやってきた、うん、ブラジル。何年ぐらいの人？90年代だったと思うんですよね。ノウシコですよね。当時、だから、ナビスコカップをワウワウが放送してたかなんかの時代で。で、なんか俺今でも覚えてるんですが、サッカーマガジンで、当時、広島担当の石倉がですね、サントスにインタビューしに行って、うん、でタイトルをビッグアーチで待ってるぜってタイトルをつけたんですけど、その後、ビッグマッチで試合がなかったっていう、うん、ほぼ
なんでタイトルつけたんだお前っていう。それはサントスだったんですけどね。サントス奥さん、なんかウーゴ・サンチェスの奥さんと再婚して子供4人いるんですよみたいな、なんかそういう話をなんか聞いたりとかね。あ、分かった。多分 J リーグ史上最もテクニシャンだったんじゃないかと思う。あ、分かった。川さんは僕はウェズレーはちょっと思った。あ、ウェズレーね。ね、割と息長く貢献するというか、しかも結果もいろんなクラブで出したっていう意味でも、まあ、ありかなってちょっと思ったんですが。ウェズレーよかったっすね。ジュニーニョに競り負けました。そうだね、確かに。だからトップの人でさ、ウェズレーもそうだけど、ちらっと浮かんだけど、アラウジョちょっと、まあ、名前も多分上がるし、あ、そうですね。マグノ・アウベスとか、うん、あの人もすごかったですか、大分から大分とかって。すごかった。急にめっちゃ点取り出してとか。あとなんかあの、昔、ベルディにいたのマグロンとか。マグロン。マグロン。名古屋にいたあのジョシャ・ケネディとか。あ、はい、高さで解決した。めっちゃヘディングで点を取るっていう。J リーグは、はい、ターゲットマンでヘディング強い人いると何点でも入るなって思った記憶があります。それはあるね、めちゃめちゃ高さに強い弱さをこう痛感させてくれた人たちですね。ちょっと違うタイプだったら、はい、まあ、ヘディングそんな好きじゃなかったかもしれないけど、サリナスとかもね。ああ、そうですね。プレイヤーですね、はいはい。でも意外とさ、誰も入んなかったんですけど、俺、ビスマルクとかもすごいんじゃないって思うけどね。ああ、ビスマルク俺最初入れてましたよ。はい。ビスマルク、そうだ、ビスマルク。ビスマルクは外せないんじゃないの、やっぱ。大丈夫なんですかね。僕はやっぱジーコかビスマルクで迷って。これなんで俺入れなかったんだろう。ビスマルクは入るっすよね。はい。ビスマルク外しちゃって大丈夫なんですか。一応名前、今名前出てきたから大丈夫。これビスかな。蒸し返さないでくださいちょっと。いやだってベルディと鹿島両方で優勝してるもんな、まあ、優勝受け容認的なマルキもそうだけど、そんな感じあったよね。いや優勝に導いたっていう意味ではね、レアンドロ・ドミニュスとかもね、酒井をあそこまでしたのも彼の功績は大きいと思うね、はい、俺は。あと印象的にはこうエンボマとかね、こうあ レオナルドとかね、はい、ノ・ジュンユンとか韓国がの人が日本のいきなり J リーグに最初から来るって。ああ、モー君最高でしたね、いろいろ教えてくれましたもん。なんか本当はキム・ジュソンさんはそうミックスでみんな衝撃を受けたっていう。でもキーパーも結構ね、まあ、ジンヒョンと、まあ、シジマールとかあったけど、それこそジルマールとかさ、すごい、うん、はい、それもセレソンだもんね。セレソンだね。それがジュビロのバンズアもそうだし。あの人でも確か防御率みたいなの一番低いんだよね。0. 何点なんだよね。試合数もまあ限られてるけど、うん、確かそのすごいなんか記憶持ってたんじゃないかな。ああ、そうなんですね。でも確かにゴールキーパーでもやっぱり韓国のね、ゴールキーパーがガーって増えました。そう、ね、だからジンヒョンの功績は大きいんじゃない、うん、大きいですよね。チョン・ソンリョンとかもね、こう韓国の選手って考えるとパク・チソンがいたのも衝撃でした。いや、そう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 。そうですね、パク・チソンは外せないですよね。パク・チ、松井、大輔2人両ウイングやってましたからね。いや、本当だよ。そこからもユナイテッドいって、すごかったさ、あの時の PSV から、ね、トップ、はい、いや、そうだよな。でもアフリカ系のルンガもね、エンボもそうだけど、やっぱりなんか規格外的なところはあるよ、うん、ちょっとエンボとオルンガでちょっとインパクトでかすぎたってちょっと、うん、言ってたよ、この間 NHK の番組で。福西がもう、うん、エンボはとか動かないって言ってた、本当に全然動かない。こんな人いるんだって思ったって言ってたよ、うん、あ、すごい。あと水野さん、あれだ、現役もうパトリックとかも忘れちゃダメですね。パトリック、あ、パトリックね、はい、そうです。彼も貢献長いですから。いや、本当だね。もう日本語でちゃんとね、確かに。いろいろインタビューとかもしてくれるみたいだし。うん、すごい、確かに長くいて貢献するって意味ではね、そうですよ、うん。息子さんがもう、規格外の少年なわけですよね。そうですよね。やっぱり。それもすごいよね。J リーグでやってた選手の息子さんが J の中で出てくるかもしれないっていう株で育って。それこそ、ディドさんも外しちゃいけないですね。いや、本当ですね。親子 J リーガーですけど。あ、本当ですよ。ね、でもこの中でもレオナルドとかの名前もね、本当は入るんでしょう、はい、そうですよ、入ってますよ、ね、俺書いてありますよ、レオナルド。ああ、だってこの人たちって同じなんだろう、例えばあのそれこそジーゴさんとかリトバラスキーとかリネカーとか、
来てますけど、ここに乗ってるそのセレソンの人たちって、バリバリセレソンだった人たちじゃないですか、ちょうど。あの30超えてとかじゃなくて、バリバリセレソンだっていう時に来ちゃってる人たちなんで、その衝撃はやっぱ大きかったです。そうだよね。そうですね。やっぱり。その衝撃と、なんか、あのリフティングしながらくるって回転しながら打つハーフボレーとか、ああいうのもなんか残してくれちゃうからな。そうなんですよね。だってその後ぐらいベベット来たのいいですよ。ベベットベベットも来たんですよ。後ですね。後じゃないですか、はい、だからあのカレッカ・ミューレルいましたからね。本当だよ、柏木に。そうだよ、カレッカ・ミューレルいた。90年ワールドカップのメンバーみんな来ちゃうんじゃないかってだってその後モーゼルとかね、うん、あの柏木に来たし、来ましたね。その前にはオスカー来たんですよ。いやそうです。キャプテン来たんですよ。ここに入れなかった外国人ベストイレブンみたいなのまたやる。大体あの、そうですけどね、我々3人でビスマルク、そうだビスマルクとか言ってるぐらいですから、多分俺は書いてありますから、俺は書いてあるここに。見せたいぐらいで、汚くて見せられません、ね。はい、いや11人でも決まったので、はい、多分明日やったら多分また違う11人になるかもしれないです、ね、確かにね。そうだね。キーパーからジンヒョン、ジョルジーニョ、ペレイラ、トーレス、ドゥトラ、ドゥンガ、サントス、ジーニョ、ジュニーニョ、マルキーニョス、ピクシーということで、はい、はい、ピチンが決まりましたので、はい、皆さんいかがでしたでしょうか。はい、クレームがないことを祈っております。ありがとうございました。ありがとうございました。